海辺に潜む姿なき怪異磯名で、その名を知る者は少なくなった。姿は誰にも見えない。ただ足をつかみ海へと引きずり込む。音もなく気づいた時にはもう遅い。海で溺れた者の死は磯名での仕業だと語り継がれてきた。なぜその人だけが波に飲まれたのか、理由は見えない力にあると信じられていた。人はその伝承を通して海の恐ろしさを忘れぬようにした。自然への畏敬の念を込めてこの怪異の存在を語り続けてきたのだ。夜の波打ち際に立つとき、足元には磯までがいるかもしれない。見えない恐怖は今もそこに息づいている。